現在32歳の俺は車の販売に携わる仕事をしている。俺は今時珍しい子供の多い家庭で生まれたのだが、6人兄弟の末っ子ということもあり、経済的な理由で進学することは叶わなかった。そのため、中学を卒業すると同時に車の整備の仕事を見習いで始めたのだった。もともと字を読んで覚えるよりも体で覚えていく体質だったので、先輩について見よう見まねで道具の名前を覚え、使い方を真似していく作業は苦痛ではなかった。それよりも気のいい先輩たちに大人の世界に仲間入りさせてもらった気持ちの方が大きく、一緒にボーリングだ、草野球チームだと健全な遊びから、内緒だぞと言いつつパチンコなんかに連れて行ってもらったのも今となってはいい思い出である。そんな完全に技術屋だった俺が社長の勧めで営業をやってみないかと言われたのは、俺が25で結婚して子供ができた頃だった。営業は出来高で報奨金も出るぞ。人好きの君には営業も向いていると思うがね。社長の一言に乗せられて、俺は営業マンへと変わったのだった。確かに給料は上がった。社長の先見の明なのだろうか。営業成績もかなり良かったので、表彰されることも多かった。俺は人を見ても物おじするということがあまりない。ある時、見るからに堅気ではなさそうな男性が店に現れた。事務所の中の人間は明らかに接客に就くのを嫌がっていた。パンチパーマに金のネックレス。派手なスーツ姿となれば敬遠したくなるのも当然だろう。何かお探しですか？声をかけた俺に、事務所の人間が自分が担当しなくて済みそうだと、ほっとしたような、これから何が起きるか気が気でないという不安なような、複雑な顔でこちらを見ていた。小金が入ったんでな、プレジデントでも乗ってみようかなと。プレジデントですか。私もいつかはと思っています。そうだろう兄ちゃん。男の夢だよな。よっしゃ。男の夢叶える瞬間見せてやるわ。はい。拝見させていただきます。このお客様は確かに堅気ではない感じの人だった。だが、この仕事を続けてきて思うのは、こういう業界のお客様こそ金払いがよく、不快な思いをさせられることが少ない。次第に親しくなって、相手が理不尽なことを言ってきたときは、こちらも容赦なく怒り、車を引き上げさせてもらうといえば、相手に頭を下げる男気もしっかり持っているのだ。ただいま戻りました。残金の回収終わりました。いつものように現金払いで車を買ってくださったすっかり俺の顧客と化している組の親父さんからの支払いを回収して社に戻った。契約書類と現金500万円を上司のテーブルに置くと、女上司が感心したように俺を見上げる。相変わらずあっさりと現金積んでくれるわね。そんなでかい金持っててなくすの怖いんでさっさとお渡しします。お疲れ様。今月もダントツの成績1位じゃない？壁に貼られた営業成績のグラフ。現在も俺が一番高い棒グラフを描いている。今日の500万を上乗せすれば、確かに今月も1位は確定だろう。そんな俺に同僚は、どうしてそんなに簡単に車売っちゃうのかね。秘訣を教えろよ。
とたかってくることはあるが、仲のいい職場で妬みで相手を蹴落とすような人間はいない。ちなみに、同僚は俺にたかってくるものの、下戸の俺は一滴もお酒が飲めないという。代わりに極度の甘党で、自分へのご褒美は羊羹一本丸食いなのだ。今日も事務員の入れてくれたお茶で恒例の羊羹を食べていたところに、上司の荒木さんが近づいてくる。ねえ沢田くん、ちょっと頼まれごとしてくれない？仕事を振るのとは違う様子で言う荒木さんの口調に、俺は警戒しつつも話の先を促した。会社の方針で事務所の中から2人、営業士の資格を取るようにって指示が来てるのよ。私は今営業士上級を持ってるから、もう1人資格を持っている人が必要になったのよ。資格ですか。俺は一気にテンションだだ下がりで羊羹をかじった。勉強と名の付くことはとことん嫌いなのだ。学生時代からバカで居残りで勉強させられたこともあった。その度に先生の目を盗んで逃げ帰った俺だ。父親に算数を教わっていた最中に、業を煮やした父親にそろばんで頭を叩かれた時には、坊主頭に小さな単行部がいくつも並んだものだった。今さら勉強なんてやだ。そう思っていたが、こちらの気持ちなどお構いなしに、荒木さんは俺の前に教習本と問題集を積み上げる。じゃ、お願いね。試験は2ヶ月後。さらっと教習本読んで、問題集を3週くらいすれば覚えられるから。そんな簡単に言わないでくださいよ。俺すっごいバカなんですから。荒木さんも知ってるでしょ？俺が中卒なの。学歴と学力は別物よ。こんだけ営業成績出せる沢田くんなら絶対に大丈夫。親指を立てて笑って去っていく荒木さんに、俺はため息しか出なかった。目の前の熱い教本がとてつもない重量で俺にのしかかってきているようにしか感じられなかった。その日から俺はまさかのガリ勉スタイルで、どこに行くにも教本を持ち歩くようになった。それこそトイレに入る時も持って行って読み始めるものだから、沢田、早く便所から出ろと後を詰まらせて怒られることもしばしばだった。これってなんて読むの？そして俺を苦しめたのが至るところに登場する横文字だった。これは英語の教科書か何かかと思いたくなるぐらいに横文字がやたらと登場して文章を読む気持ちを削いだ。ああ、アジェンダですね。計画、予定表、議事日程や協議事項のことですよ。だったら計画って書けばいいのに。俺はブツブツと文句を言いつつ、教本の文字の上に日本語で計画と書いておく。一度聞いてもすぐに忘れるのは分かっているからだ。あ、いけね。納車に行ってきます。俺は本来の仕事を思い出し、納品予定のトラックをお客様のもとへ届ける仕事に出かけようとした。すると、そこに荒木さんもやってきて、車のキーを手に取った。三井さんのところにトラックの納車に行くんでしょ？だったら、私が帰りの車の運転をして一緒に行くわ。三井さんのところの娘さんとうちの子が同じピアノ教室に通ってるのよ。それで、この前ピアノ教室に忘れ物したみたいで、届ける約束になっているの。そういうことならと、
同行を荒木さんにお願いして、俺は建築業をしている三井さんの会社までトラックを運転して向かった。地元では結構な規模の建築会社になる三井建設は、たくさんの作業員が出入りし、トラックを届けると顔見知りの社員がお疲れ様ですと声をかけてくれる。いつもお世話になっております。トラックの納車に来ました。事務所の中に入っていくと女性事務員が出迎えてくれた。今社長を呼んでまいりますので少々お待ちください。女性事務員が去っていくのに頭を下げ、通されていたソファーに腰掛けた。荒木さんは建築事務所の隣にある三井さんの自宅へと向かっていた。きっと奥さんに会えば長話になるかもしれないなどと思いながら出されたお茶を飲んで待っていた。そしてこんな隙間時間でもこの頃の俺は受験生かという勢いで勉強時間にしていた。大きな教本を持ち歩くのは邪魔なので、メモ帳に書き留めた覚えようと思う言葉をブツブツと暗唱する。そんな俺に気づいた社員の一人が近づいてきた。沢田さん、何やってるの？俺はその声に嫌な気分になった。この社員、実は三井さんの親族の息子だとかで、社長でもないのにいつも偉そうな態度で苦手だったのだ。おそらく俺よりも年下だろうに、いつもタメ口な上、相手の質問に答えても小馬鹿にした調子で笑うばかりで、まともに会話が成り立った試しがなかった。今、資格を取る勉強をしているんですよ。車売るのに資格なんているの？とりあえずお客にへこへこ頭下げて値下げ交渉で胃を痛くしてればいいんじゃないの？まあそうなんですけどね。マーケティングとか学んでおくことで営業力が上がるみたいなんですよ。案の定やってきた上から目線の見下した言動にうんざりしながらも、俺はお客様を不快にさせてはならないと、まさに胃が痛くなる思いで返事をした。マーケティングね。車売るのにそんなのいる？店で客来るの待ってて、来たらこのチャンスを逃してなるものかってハイエナ化して食らいつくだけじゃん。はあ。沢田さん同情するよ。君みたいな低学歴が資格取るように強要されるなんてさ。はは、何このメモ、アジェンダの意味？そんなのも知らないの？低学歴通り越して、俺ゴミですって公言してるも同然。俺は相手の顔を殴ってやりたい衝動を何とかこらえ、黙っていることにした。自分が低学歴なのは承知の上だ。高学歴者から見れば、ゴミのような存在だと言われればそうかもしれない。それは認めよう。でも、なぜ自分が日々力を注いでいる仕事を馬鹿にされないといけないのか。同じ仕事をする仲間を馬鹿にされるのは耐え難いものだった。それでもお客様の前で切れるわけにはいかない。そう思っていた時だった。お黙りなさい！今まで聞いたことのない怒鳴り声が背後から聞こえた。それは顔を真っ赤にして怒っている荒木さんだった。あなた何様のつもり？どういう教育受けてるのかしら？そんな社会の害悪でしかない考えを垂れ流しているなんて、醜いにも程があるわ。はあ？クライアントにそんな態度取るとか能なしかよ。もしかして上司さんも低学歴とか？荒木さんにまでそんなことを言った瞬間だった。能なしはお前だ、このアホタレが。
今すぐに土下座して二人に謝らんか。三井社長の現場で鍛え上げた怒号が響き渡った。人間に一番必要なのは、どんな時も諦めずに踏ん張って頑張る力があるかどうかだ。沢田くんは自分の努力で今の仕事を獲得してきた努力家だ。その上、資格を取るために奮闘している。それは高い人間力の証だ。荒木さんはお前も知る一流国立大を卒業している。お前が寄付金積んで入れてもらった私立大学とは雲泥の差があるんだよ。鉄拳制裁で頭を叩かれた社員は涙目になりながら三井社長を睨みつけていたが、周りの誰もが自分をまさにゴミくずのように見ていることに気づいて小さな声で謝罪した。申し訳ありませんでした。その後、三井社長も何度も申し訳なかったと頭を下げてくれた。そんなことしないでくださいとこちらも恐縮しながら波乱の納車を終えたのだった。帰りの車の中でしばらく走ったところで荒木さんが不意に笑い始めたので、二人で吹き出すようにして笑い合った。荒木さんの怒鳴り声、迫力ありましたよ。三井社長にも負けてませんでした。私もあんなセリフ初めて言ったわよ。自分が罵倒された事件なのに、荒木さんや三井社長のおかげで笑って話せる話題へと変わっていた。荒木さんの知られざる一面を垣間見ることができ、そして二人の俺への評価を実感できたいい機会にすらなったのだ。かばってもらえて嬉しかったです。俺では我慢していることしかできませんでしたから。家ではいっつも子供にああやって怒鳴ってるからね。つい出ちゃったわね。でも、私の本性まで見ちゃったんだから、沢田くんには絶対に資格試験合格してもらわないといけないわ。なぜそういう結論になるのかと頭を抱えながら、俺は仕方なく善処しますと答えた。三井社長も言ってくれていたではないか。俺の人間力は高いと。ずっと中卒だということが自分でも予想以上にダメな人間だと自分を評価する基準になってしまっていたのかもしれない。でも最近になって初めて勉強して知らないことがわかるということが楽しいことだと分かってきた。それに思い返せば今までの仕事を続けてくる中で知らなかったことをたくさん覚えてここまで成長してきたのは紛れもない事実なのだ。だったら俺は低能なバカなんかじゃない。やればできるはずだ。どこかの CM ではないが YDK やればできる子だったのだ。荒木さん、俺頑張りますね。俺の宣言に荒木さんが背中をバシッと叩いて頑張りなさいと応援してくれた。世の中人を踏みつけて嘲笑う人間もいる。でも俺の周りには手を差し伸べて上へと引き上げてくれる人たちがいる。そういう人たちに感謝し、いつか恩返しできる人間になるように頑張ろうと決意を固めた今日この頃である。